食べて。ゴロゴロだって。関係ないね、私にはね。関係ないのね。ゴロゴロ言ってても関係ないね。うん。遊んでなの。何それ。みんなのとこ行こうか。行ってみよう。はいね。ララちゃん。お兄ちゃんとチェンできていい？上手だね。みんな出てきた。ぬあちゃん、赤ちゃんです。